日は出張にゃ海空号は、ある時はキャンピングカー、ある時は8人乗り。そしてまたある時は働く車に大変身するねん。今お母さんがペットを片付けまして、シートを元に戻しテーブルを外して、とにかく全部片付けてお仕事モード。ご注文いただいた家具を配達取り付けに伺います。僕らの海空号、こんなんなってもて、めっちゃ働いてるやん。なんかいっぱい詰め込んでるけど、なんとか収まったみたい。もちろんあたちらもついてくれ。居眠り専用、見張っとかな。返しな、やっと着いた。4時間の長旅お疲れ。とりあえずのびとく出張にやってきたのはたまごっちのお家でした。次回は僕たちが現場監督になる。のまき、お楽しみに。